日経新聞のこれニュース解説をしていきますね。ついにこのニュースが出始めたかっていうことなんですけども、大学の就職率なんですが、98.1%で過去最高ということになりました。まあ簡単に言うとね、誰でも就職できる時代になったってことなんですよ。まあ何でもかんでも時代のせいにするなっていうふうに言われたらその通りなんですよ。その通りなんですけども、現実私たちロスデン世代の時代っていうのは、2人に1人が就職が確実にないって言われた時代なんですよ。例えば何にでも定員ってあると思うんですよね。席が10個用意されていて、そこに今だったら10人前後が座れるって状態です。だからきちんと椅子に座れるんですよね。でも私たちの時代は椅子が5個しかないところに10人座りたいですっていうふうに押しかけたわけなんですよ。当然椅子の価格は値上がりしますよね。つまりレベルの高い人しか就職できない時代だったんですよ。でもそのレベルの高いと言われている人が就職した時期も、30年経ってみるとどうなったかっていうと、その人ですら座ってる椅子の、その幅が狭くなってきてですね、まあ、3人に1人はそこから脱落する、つまり50代で退職する、もしくは40代で退職するっていうふうな運命を強いられたわけなんですよね。まあ、そうなると逆にね、30年前就職した人の方が不幸ということになります。というのが、当時の優秀だった人は20代で結婚して家庭を作って家を建ててしまったんですよね。で、家族を支えられなくなって、ローンの返済ができなくなって、今本当にね、この40代から50代のまた自殺率が増えている。そして自殺しないまでも自殺未遂が50万件も出てるわけですよ。ね、戦争ですらね、年間で52万人死なないですよ。で、あとはそこまでいかなくても精神をね、病んでしまって、あ、なんか電話かかってきましたね。困ったもんですね。迷惑ですね。